たしました。本日はようこそ中央アルプス浜ヶ岳ロープウェイにお越しくださいまして誠にありがとうございます。このロープウェイは市内最大級の扇状式駅とも結ぶ、全長2334メートル、高低差950メートルを、秒速7メートルの速さで7分30秒後には標高2612メートルの日本で一番高い駅扇状式へとご案内いたします。
正面をご覧ください。バンクが見えてまいりましたが、当ロープウェイで一番急なところで、ロープの傾斜が35度、岩の角度が50度から60度ほどでございます。950m を一気に登り、まもなく標高2612m の日本最高潮駅千頭地区に到着でございます。ここでお気の様方にお願いいたします。ここ千頭地区プール一帯は高山植物の特別保護地区となっております。柵の家の立ち入り、植物の採集、岩石、枯れ木などのお持ち出しは禁止されております。なお自然環境保護のため個人でのゴミのお持ち帰りをお願いしております。皆様方のご協力もお願いいたします。なおここ千頭地区駅下りのロープウェイもただいまお帰りのお客様集中いたしまして大変混雑しております。なおこの混雑のピーク時にはロープウェイご乗車いただきますのにかなりの待ち時間ができるものと思われます。本日お時間に余裕のないお客様、また旅行の行程等差し支えのあるお客様は早め早めのロープウェイをご利用くださいませ。